Konnichiwa, Erena-chan. Kamu sudah sampai di mall ya ternyata. Hai, konnichiwa, Miss Kah-chan. Diana doku desu ka? Kanojo wa mada kite inai yo desu. みんな、こんにちは。ごめんね、渋滞で遅れました。大丈夫おばさん。またまっすぐ家に帰りなさい。みんな何か問題があるか家に帰りたいなら、あなたたちはすぐにおばさんに言います。お母さん、気をつけて。気をつけて、おばさん。皆さん、レストランに行きましょう。私は本当にお腹が空いています。どこで食べたいですか？日本レストランで食べよう。よし、行きましょう。いらっしゃいませ。何名様ですか3人です。こちらにどうぞ。メニューはこちらです。何を食べたいですか？何が美味しいですかね？すべてが美味しい。ご注文は決まりましたか？はい、明太ライス一つ。カリフォルニアロール、寿司が一つ。私はサーモン刺身が一つお願いします。お飲み物は？私は水です。私も。私は緑茶です。じゃあ、水2つ、緑茶1つです。お願いします。ご注文はここにいたします。明太ライス一つと、カリフォルニアロール寿司一つと、サーモン刺身一つと、水二つ、緑茶一つ、以上でよろしいですか？はい、お願いします。かしこまりました。お待たせしました。はい、ありがとうございます。お腹ペコペコです。じゃあ、食べましょう。はい、いただきます。いただきます。寿司刺身は美味しいです。明太ライスも美味しいですよ。ごちそうさまでした。お腹がいっぱい。私も。じゃあ、家に帰りましょう。行きましょう。みんなさよなら。さよなら。さよなら。